ラジハオこんにちは、コプちゃんです。本当にいつもながらすっぴんメガネで失礼いたします。今から消費金キャンペーン改め台湾ラッキーランドキャンペーンが始まった台湾の方に行ってこようと思います。もちろんキャンペーンに参加するための事前申請は済ませております。キャンペーンをご存知ない方のために軽くご説明します。台湾ザラッキーランドキャンペーンは台湾政府が外国人旅行者に抽選で5000台湾ドル約2万2000円分の消費金と呼ばれる宿泊割引クーポンか金額がチャージ済みの IC カードをプレゼントする観光促進キャンペーンになります。抽選は到着した空港で行われますので、旅行当日にならないと当たりか外れかは分かりません。抽選には台湾到着の1週間から前日までに公式サイトから参加申し込みが必要になります。詳しくはこちらの動画でキャンペーンの概要を、こちらの動画で申し込み方法を解説しております。概要欄にリンクを載せていますので、詳しく知りたい方はそちらをご覧ください。今日はね、電車で空港の方に向かうんですけれども、今は夕方の5時になっております。今日の夜の便で台湾に行くんですけれども、視聴者様の方から夜中でもちゃんと抽選できますかっていう質問があったので、あえて夜便を選んで深夜1時に台湾に到着する便で行ってこようと思います。ちゃんとね、消費金の抽選どんな風だったかというレポートもしてこようと思います。もちろん私も当たる気満々で行ってまいります。もう本当にありがたいことに消費金キャンペーンの動画いろいろな方にご覧いただいて、動画を見ながら申請したら当たったよという報告もたくさんいただいております。そういった報告をたくさんいただいている私が当たるか外れるか、皆様ぜひご期待ください。ということで台湾行ってまいります。今回の台湾滞在は3日間。ラッキーランドキャンペーンに申し込めるのは3日から90日台湾に滞在することが条件なので、私は最低ラインの日数です。行きはピーチで成田から桃園空港へ、帰りはソンシャン空港から羽田に戻ります。行きと帰りの空港が違うので、今回は電車で成田空港に行きました。どんな旅になるのかとっても楽しみです。10時15分、ほぼ定刻通りに出発。台湾時間1時10分、桃園空港に到着です。着きました。外に出ますね。いよいよ抽選です。台湾到着しました。イエーイ深夜の桃園空港です。あそこかな、抽選会場はあそこかな。今深夜の1時半なんですけど、まだ抽選会場空いてますね。早速行ってみます。抽選所はその空港の最終便到着後2時間まで空いているそうです。抽選会場着きました。ここ到着の出口なんですけれども、もうすぐ向かい側に抽選会場がありました。こちらでちょっと抽選いよいよしてこようと思います。緊張します。抽選はこのタブレットで行います。スタートボタンを押して参加申請後にメールで送られてきた QR コードをかざします。 QR コードをプリントした紙でも構いません。好きなランタンをクリックすると結果が出ます。外れました悔しい
視聴者さんから視聴者の皆さんが結構当たったよとか動画見て申し込んだら当たりましたっていう報告たくさんいただいてたのですんごい期待してたんですけどやっぱりダメでしたねいやーくじ運にはちょっと自信があったんですけどダメみたいでしたね。残念です。はいでもちょっと楽しかったです。で今日は私今深夜に到着したので、もうね台北に行く手段がもうタクシーとかウーバーとかしかないんですね。なので私は今日はちょっと節約のためにも台湾空港で朝まで過ごしたいと思います。今からちょっと休める場所を探しに行きたいと思います。出発エリアのフードコートに行こうと思ったんですけど、フードコート閉鎖されてるみたいですね。上からもエスカレーター閉鎖されていて、下の階からだったら行けるかなと思ったんですけど、下の階からも行けないみたいなので、フードコートは諦めようと思います。空港1階のバスのチケット売り場前のベンチに来ました。台北行きのバスは5時半に出るみたいですね。今なんだかんだしてたら2時になったので、 MRT よりもバスの方が始発が早いので、今回はバスで行ってみようかなと思います。空港泊になることが分かってたので、このなんて言うんだろう、この首の枕とあとブランケットを持ってきました。なんとなくねそのまま寝るのはちょっと恥ずかしいのでね、いろんなとこ顔とか隠しながら寝ようかなと思います。ここでちょっとあと2時間ぐらい休もうと思います。初めてのプチ空港泊。ドキドキですが、おやすみなさい。おはようございます。はい。ということで、ちょっと2時間ぐらい寝て、今4時半になりました。携帯の SIM カードにチャージをしようと思ったんですけど、なんかね、空港で買ったSIM カードにはチャージができないみたいで、今回はちょっと街中で買ってみようと思います。あとはですね、今回はこちらのこれもね、私のイラストが入ってる以前販売してたヨーヨーカーなんですけれども、ヨーヨーカーね、もし消費金がね当たった方の参考になればなと思って、ヨーヨーカーでなるべく決済していきたいと思います。どこにどれだけ使ったかというのもご紹介したいと思います。ヨーヨーカーというのは台湾でよく使われる IC カードです。別名イージーカードとも呼ばれます。消費金が当選するとヨーヨーカーか e カートン、別名 i パスというカードに賞金をチャージしてもらえるのですが、この2つの違いは、台湾北部ではヨーヨーカー、南部では e カートンがよく使われるイメージです。消費金が当選したら5000台湾ドルがチャージされたカードがもらえます。自分で持っているカードに賞金をチャージするのではなく、カードごともらえるので、あらかじめカードをお持ちでない方もご安心ください。早速ね、こちらセブンイレブンでコーヒー買ってきました。セブンイレブン、ファミリーマート、OK、ハイライフなどのコンビニでも使えます。コーヒー美味しいです。カウンターまだ開いてないですね。あと15分で始発のはずなんですけど、どうでしょうね。今5時20分なんですけど、まだカウンターが開かないので、コンビニで焼き芋買ってきました。これもね、ヨーヨーカーで買いました。これも30元です。なんかみんな走ってるけど、あれjadi kak ID か、いや上車
通はカウンターでチケットを買ってから乗るのですが、なぜかこの始発の便は直接バスに乗る形になっていました。始発を待ってバスに乗る方、カウンターが開かない場合は直接乗り場に行ってみてください。通常台北駅までは約55分かかりますが、早朝だったので渋滞もなくかなり早く着きそうです。市内を走る路線バスは飲食 NG ですが、高速バスは飲食 OK です。この焼き芋すごく甘くて美味しかったです。到了 The Ambassador Hotel. 國邊頓店、國邊飯店。途中数カ所のバス停に立ち寄って終点台北駅に到着です。6時台で22度、日中暑くなりそうですね。バス停から徒歩10分のネットカフェに来ました。ここでもうしばらく休憩します。こちらの個室に通されました。最初の1時間は60台湾ドル。その後は1分ごとに1ドル加算されます。結構奥行きのあるお部屋です。天井に近い部分は空いているので半個室といった感じです。ネットカフェなのでもちろんパソコンもありますし、電源もフリー Wi-Fi もあります。半個室以外にオープンな席もあります。会員でなければ値段は変わりません。DVD も漫画も雑誌も豊富にあります。フリーの飲み物もこんなに種類があります。台湾らしいお茶もありました。さらにアイスも無料です。リンゴアイスと小豆アイスでした。シャワーは30分で75台湾ドル。きちんとお掃除されています。シャワーを使うときは事前にフロントに声をかけます。タオル、スリッパ、歯ブラシがいただけます。毛布は20台湾ドルでレンタルしました。では少し横になって休みます。はい、台湾のネットカフェです。喋るの NG じゃないみたいなんですけれども、他のね、部屋からも話し声とか聞こえますし、あと電話してる声とか、あと会話してる声とかも聞こえるので、話すのは NG じゃないみたいなんですけれども、ちょっとね、大声は NG なので、小さな声でちょっとだけお話しさせていただきます。台湾のネットカフェ初めてだったので、ちょっとドキドキしながらね、入ってきたんですが、店員さんもすごく親切で、日本語が少しだけできるので、日本語でね、1時間60元だよってことを説明していただいて、それでこちらのお部屋に入りました。個室でもね、もう本当に横になって寝れる感じなので、ここで一泊するのも全然苦じゃないっていう感じです。で、ここもね、ヨーヨーカー使えたらよかったんですけども、クレジットカードもダメで現金だけということでした。私、日本でもね、あまり、ネットカフェって利用したことないんですけれども、もう全然ここで一泊してもいいかななんていうこともちょっと思いました。フリードリンクですしね、アイスもあるしはい、という感じでございました。ネットカフェね、もしね、私と同じように空港で夜を明かして、それで台北に来て、でちょっと遊ぶのもちょっと時間が早すぎるし、どうしようかなという方はシャワーなんか浴びてね、すっきりするのもいいんじゃないかなと思います。はい、ということで、ちょっとね、私もこれからメイクをしてお出かけの準備したいと思います。台北駅から MRT に乗って目的の場所に到着しました。到着したのは台北101です。観光で訪れる方が多いと思いますので、こちらでヨーヨーカーが使える場所を探していきたいと思います。
小籠包が有名なレストラン、ディンタイフォンに来ました。ただいま35分待ちです。待っている間、お菓子売り場を見てみます。なんと、パイナップルケーキが有名なサニーヒルズでも、ヨーヨーカーが使えるそうです。台北101のバッグ、かわいいですね。消費金が当たっていたら、かわいいバッグがついたセットも買いたかったのですが、私はこちらの小さな箱入りセットを買いました。さて、ディンタイフォン、私の番が来て席に通されました。スマートフォンで注文するシステムになったんですね。こちらは小籠包の食べ方が書かれたカードです。カニ味噌小籠包ハーフサイズ5個入りと、エビチャーハンを注文しました。チャーハンは白米か玄米を選べたので、玄米にしてみました。では、温かいうちにいただきます。見るからにスープがたっぷりです。お酢とお醤油にちょっとつけて、針生姜を乗せていただきます。思わずニコニコニヤニヤしちゃいます。めっちゃめちゃ美味しいです。カニ味噌の風味がふわっと広がります。ディンタイフォンのチャーハン、もともとパラパラですが、玄米なのでさらにパラッパラです。そしてどこをすくってもエビがたくさん入っています。では、いただきます。シンプルなんですが、めちゃくちゃ美味しいです。油っぽさや塩辛さが全くない、とてもマイルドなお味です。エビもプリップリで大きくて、やっぱりディンタイフォンは特別ですね。いつもよりちょっと贅沢しちゃいましたが、満足度が本当に高いです。小籠包もチャーハンも本当に美味しかったです。日本のファミレスなどでもおなじみの配膳ロボットがいました。ディンタイフォン仕様、かわいいですね。このディンタイフォン、ヨーヨーカーが使えます。ヨーヨーカーの1回の利用限度額は1500台湾ドル。1日の限度額は3000台湾ドルですのでご注意ください。私が調査した限りの場所になりますが、台北101でヨーヨーカーが使える場所は、ディンタイフォン近くの地下のお菓子売り場、フードコート、スターバックス、展望台のチケット売り場などになります。展望台のチケットは2023年5月現在420台湾ドルになります。続いて製品新義店に来ました。こちらは今年の年末に閉店することが決まっています。ガイドブックでもおなじみの大型複合書店です。地下のフードコートでデザートをいただきます。もちろん支払いはヨーヨーカーです。ゆでピーナッツとわらび餅のようなフェンゴーと呼ばれるものをトッピングしたドーファーになります。ゆでピーナッツをトッピングにするという方は多いと思いますが、このフェンゴーももっちもちで美味しいのでおすすめです。では、いただきます。つるっとしたドーファー、美味しいです。フェンゴーいただきます。
とってももっちもちです。食べたことがない方、ぜひ召し上がってみてください。私が調べた限りでは、製品書店でヨーヨーカーが使える場所は、フードコート、書店、専門店以外の一部の雑貨売り場、スターバックスなどです。個別レジになっている専門店では、ヨーヨーカーが使えるお店が見当たりませんでしたが、総合レジになっている一部の雑貨売り場では、ヨーヨーカーが使えるところもありました。製品カフェでは使えませんでした。ちなみに、ヨーヨーカー使えますかは中国語でクイヨンヨーヨーカーマですが、会話に自信がない方は今ご覧になっている画面をスクリーンショットして店員さんに見せてみてください。使えるときはクイ、使えないときは不行や没有などの返事が返ってくると思います。同じくこちらの画面をスクリーンショットして店員さんに指差しで答えてもらってもいいと思います。いいかトーンをお使いの方はこちらの画面をお使いください。MRT でソンシャン中山駅に来ました。ひとまず SIM カードの契約をします。はい、ということでこちらで SIM カード契約できました。 SIM カードくださいというふうに言ったら、すぐに値段表出してきて、何日間使い放題がいいですかっていうふうに言われて、パスポート提示してくださいっていうふうに言われて、もうほとんどそれだけで契約が完了しました。短期旅行者はチャージができる SIM カードを買うことができないみたいです。なので私も3日間使い放題の SIM カードにしました。で3日間で300台湾ドルでした。その SIM の契約の支払いもヨーヨーカーでしました。はい以前はなんか使い放題の SIM でもチャージをして使い続けることができたので、ずっとね電話番号変わらず引き継げたんですけれども、今はそれができないみたいですね。なので台湾に来るごとに SIM を契約したら番号が変わるようになってしまうそうです。なのでちょっと、他の携帯会社はどうなのかちょっと調べてみたい気もするんですが、そういった決まりみたいです。はいこれからちょっとねお買い物して、それでホテルの方に向かおうと思います。ホテルは中山駅から徒歩10分のところにあります。ゾンシャンベイルーという通りを北に進んで、アンバホテルと工事中のアンバサダーホテルの間の道を入ります。以前のアンバサダーホテルの裏にある公園、そこの近くにあるホテルに今日は宿泊します。今夜のお宿、アットホームホテルに到着しました。フロントは無人なので、LINE で送られてきた暗証番号を入力して中に入ります。そしてフロントにあるこのボックスの暗証番号を合わせると、中にルームキーが入っています。今日のお部屋はこちら。和室モダンスタイルルーム。宿泊時1泊6000円でした。コンパクトですがセンスのあるお部屋です。窓の外は隣の建物や屋根ですが、光がたくさん入ります。デスクがないのがちょっと残念です。バスルームです。シャワーとお手洗いの間に仕切りはないので、苦手な方はご注意ください。シャンプーとボディーソープはありますが、コンディショナーはありません。
台湾のお安めのホテルはコンディショナーがある方が珍しいですけどね。トイレにウォシュレットはありません。髪も流せない感じがしますね。地下には共用ルームがあります。ここにあるお菓子やドリンクは自由にいただいていいそうです。たくさん種類があって嬉しいです。日も暮れてきたのでお楽しみの夜市に行ってみます。開いてる。有名なかき氷店リンさんが開いていました。期間限定のお店なんですよね。わあ、今日もすごい。和紙屋さん混んでます。すごーい。認証イエスも混んでんのかな。ソーレン市場のテナントにあるかきオムレツ屋さん、すごい行列ですよね。ホテルから徒歩約12分、ニンシャー夜市に到着しました。ヨーヨーカーのホームページによると、ここでもヨーヨーカーが使えるそうです。それにしても毎度ながらすごい人です。ほとんど人の背中しか撮影できない状態です。ヨーヨーカーが使えるか検証したいので、屋台で食べ物を買ってみます。ディーグアチョウを買ってみることにしました。これでスモールサイズですが、大きなディーグアチョウがたくさん入っています。では、いただいてみます。すごい大きいです。ディーグアチョウは油で揚げたさつまいもボール。中は空洞でもちもちとした食感です。おいしい。で、インシャイエスでもヨーヨーカー使えるってホームページの方では書いてあったんですけど、どうやらカードをこうピッてやって使う感じではなくって、QR コード版のヨーヨーカーみたいな、ペイペイみたいな感じのヨーヨーカーのサービスが使える感じなのかなって気がしました。ニシャイエスの周りにはヨーヨーカーが使えるお店たくさんありますので、ちょっとね屋台で食べて、それでそちらのお店でお買い物したり、あとはご飯を食べたりっていうのはできると思います。はい、ちょっと残念ですね。はい、気を取り直してジーローファンのお店に来ました。人気のお店のようで結構並びました。ターキーのほぐし身が乗ったコアジーローファン、それにニガウリの肉詰めクーグアワンのスープを頼みました。クーグアワンは台湾の家庭料理だそうです。初めて見たのでオーダーしてみました。ターキーバージョンのジーローファン、初めていただきます。よーく混ぜていただきます。ちょっと甘めの味付けですが、さっぱりして美味しいです。ニガウリの肉詰めも食べてみます。迫力のあるビジュアルですね。お肉は八角のような香りのする独特の味付けでした。台湾ソーセージにちょっと味が似ています。ピーマンの肉詰めのような感じかなと想像していたので、ちょっと意外でした。
帰り道、ドラッグストアのワトソンズをちょっと覗きました。ヨーヨーカーはワトソンズ、コスメド、ポヤなどのドラッグストアでも使えます。おはようございます。台湾2日目の朝です。はい。昨日ですね、夜市に行った後に購入品紹介の動画を撮影したんですけれども、もう今朝見てみたら、もう眠くて何言ってるか全然わからなかったんですね。なので私はね、もうディンタイフォン、ヨーヨーカー使えるし行こうって言ってね、行ってまいりました。で、あとはね、はい。はい。なので、今改めて購入品をご紹介したいと思います。それが、こちらです。はい。無印良品になります。無印良品もヨーヨーカーのホームページでは使えるお店の一覧に載っているのですが、私が行った三越の店舗では使えませんでした。デパートに入っているお店は対象外だそうです。なんで台湾に来て無印って思われる方もいらっしゃるかもしれないんですが、台湾の無印で最近台湾限定品がすごく話題になっていて、どれもね、美味しくて可愛いっていう風に評判になっています。なので今回も数点購入してまいりました。まず一つ目がこちらになります。はい。これはローゼルビールになります。私ね、ローゼルすごい好きなんですよ。なのでね、こちら買ってみました。はい。他にもね、ライチ味とかグアバ味とかあったかな。商品券当たったら全部買ってたんですけどね。はい。次がこちらです。はい。ヘーゼルナッツカカオの、ダンジュエンになります。ダンジュエンは台湾のロールクッキーです。多分ね、このロールクッキーの中にココアとヘーゼルナッツのクリームが入ってるんじゃないかなと思います。3つ目で最後なんですけれども、最後の商品がこちらです。ポテトチップスの梅子味になります。これ私ね、前回来た時あったかな、どうだったかな。なんか梅の粉、甘酸っぱい粉でね、すごく美味しいんです。でもその梅粉のポテトチップスは食べたことがないので、こちら購入してみました。オリジナルの多分お塩の味かなのポテトチップスもありました。これね、もうね、ポテトからね、台湾産のポテトを使ってるそうです。とっても美味しそうですよね。ということで購入品は以上になります。で、今日はですね、今から朝ごはんを食べて、ちょっとヨーヨーカーが使える観光地に今日も行ってみたいと思います。私もね、まだ行ったことがないところなので、今日はとっても楽しみです。では、今日も楽しんでまいります。公園を挟んで向かい側にあるトーストサンドの有名店に来ました。メニューです。店内限定のチキンとレモンとマーガオという台湾のスパイスを使ったサンドにしました。すごいボリュームです。半熟卵がとろっとして美味しそうです。この厚みすごいですよね。半熟卵が苦手な方は片焼きも頼めます。ではいただきます。レタスがシャキシャキです。さっぱりしたチキンとレモングラスに似たマーガオの風味が爽やかで朝にぴったりなサンドです。見た目よりあっさりいただけるので完食しちゃいました。可愛いお客さんが来ましたね。隣の席に来てくれました。こんにちは。こんにちは。はい。ということで、アットホームホテルチェックアウトの時間となりました。
なんかね、お部屋の作りも個性的で、ベッドも大きくてゆっくり滞在させていただきました。私ここ以前も宿泊したことがあって、その時もね動画にさせていただいたんですけれども、今はねホテルの名前も変わって、多分お部屋の作りもねちょっと変わってると思います。以前の名残もねいろいろなところにあって懐かしい気持ちにもなりました。あとこのホテルすごく場所がいいんですよ。今ちょっとリニューアル中ですけれども、アンバサダーホテルの真裏にあって、ゾンシャン駅って言って主にねお買い物エリアなんですけれども、そちらの駅にも近くて、あとはソーレン駅といって有名なかき氷屋さんのピンさんがあったり、有名な台湾カステラのお店があったり、あとは朝市なんかもやってますよね。そういったね食べ物とかにはね困らないようなグルメタウン、その2つの駅の真ん中ぐらいにあるんです。ニーシャ IS も徒歩13分ぐらいかなで行けるので、台北観光ではね結構理想的なんじゃないかなと思います。なんですけれども、ちょっと難点もいくつかありまして、まずお部屋の難点なんですけれども、バスルームの換気扇もうつけるとねすごい耳が痛くなるような感じで音がするんですよ。空気が震える音っていうか、そういう音がずっと鳴っていて、もうちょっと耳が耐えきれないぐらいの音だったので、もうずっと切ってたんですけれども、バスルームの照明と換気扇が連動していて、一つのスイッチしかないんですね。シャワーに入るときはね換気扇とライトをつけて使ったんですけれども、もう本当に耳が辛かったです。ちょっと耳とかあと音に敏感な方は他のカテゴリーのお部屋指定した方がいいかなと思います。で、あとはホテル全体のちょっと気をつけた方がいい点なんですけれども、私はアゴダという予約サイトから予約をしたんですけれども、その後にアゴダ経由で、LINE で友達追加してくださいっていう連絡が来たんですね、ホテルの方から。で、友達追加をしたら、外のドアの暗証番号と、あとはカードキーが入っているボックスの暗証番号がその LINE で送られてきて、でそれで自分でこう暗証番号を押してホテルに入ったり、暗証番号を合わせてカードキーを受け取ったりするので、そういった LINE でのやり取りが不可能な方はちょっと難しいんじゃないかなと思います。しかもね日本語対応してませんので、英語か中国語でやり取りをすることが必要になっています。やっぱりねコロナ後そういうホテル台湾で増えましたね。台湾初めてとかあまり来たことがないという方にはちょっと勧めづらい面もあるんですけれども、逆に口頭でいろいろ説明されるよりもこう文字で見た方がね助かるっていう方にはいいかもしれないですね。はい、もう完全にフロントに誰もいないので、その点だけご注意ください。私がいるお部屋3階なんですけれども、エレベーターがないので、こうやって荷物を小分けにして下に運ぼうと思います。この大きめの袋の中に、着替えとか、あとはちょっと重たいものとかが入ってます。このね、スーツケースを軽くして下まで運ぼうと思います。気をつけながら階段を降りて、1階で荷物を詰め直します。安くて便利な場所にあるホテルに泊まるにはちょっとした工夫も必要ですね。MRT 文庫線の終点、動物園駅に到着しました。ここからさらにヨーヨーカーを使っていける観光地に行きます。2番出口から駅の外に出ます。駅を出るとすぐに見えるこの建物まで歩きます。ロープウェイの動物園駅に到着しました。ロープウェイの乗車料、ヨーヨーカーで支払えるんです。窓際がクリスタルゴンドラ、内側が普通のゴンドラに乗る行列です。お好きな方を選んで並んでください。乗り場近くで係の方がヨーヨーカーをピッしてくれました。もうすぐ順番です。クリスタルゴンドラに乗りました。
このゴンドラ、どこがクリスタルかというと、足元が透明なんです。遠くに台北101も見えます。終点の猫空マオコン駅に到着しました。出口でもヨーヨーカーを通します。平日ヨーヨーカーを使って乗ると20台湾ドルの割引があるそうです。マオコンは台北中心地からも近い景勝地としてとっても人気があります。山の景色、本当に素晴らしいです。この先坂道なので駅前からちょっとだけバスに乗ります。はい、今バスを降りて山道下っているところです。下ったところにカフェがあるらしいので今から行ってみようと思います。もう山の空気とっても気持ちがいいです。すごい空気が綺麗ですね。マオコン初めて来たんですけれどもとってもいいところです。カフェに到着です。階段を降りた先にお店があります。猫ちゃん、かわいい猫ちゃんにお出迎えされました。ニハオニハオ、かわいい。どうしたの？おいで。ニハオニハオ、お出迎えですか？ニハオニハオ、おいでおいで、大丈夫よ。おいで、かわいいかわいい。どうした？ニハオ、こっちじゃないの？一緒に来てくれるの？すごい猫ちゃん、すごい。いい？入って。おいで。ついた。いいですか？入るよ。いいの？一緒に入る？かわいい。見る？入っていいの？ギャラリーと雑貨屋さんが併設された山の上のカフェです。ジンもたくさん置いてありました。猫に関するものがやっぱり多かったですね。室内にも席がありますが気持ちがいいので外の席にしました。メニューです。タロイモのミルクレープとレモンコーヒーを注文しました。タロイモのペーストがサンドされたミルクレープ、とっても美味しそうです。レモンコーヒー、さっぱりとして美味しいです。ミルクレープもいただきます。甘すぎなくてとっても美味しいです。レモンコーヒー、季節メニューのようでメニューには載っていませんでした。値段がわからなくてすみません。ずっとそばにいてくれて可愛かったです。マオコン、またゆっくり来てみたいです。帰りはバスで台北駅前に来ました。ヨーヨーカーを使ってちょっと早めの夜ご飯にします。
メニューです。台湾の鉄板焼きのお店はカジュアルでとってもリーズナブルなんです。セットにはご飯とスープ、野菜、紅茶がついてきます。ビールまた飲んじゃいました。セットで400台湾ドル、約1770円のアメリカ産のお肉にしました。目の前で焼いてくれるのはやっぱり嬉しいですね。お肉が焼き上がりました。フライドガーリックもこんなについてます。ガーリックもいっぱい食べちゃいましょう。お醤油だれをつけていただきます。お手頃価格なりのお肉ですが、私には十分美味しいです。ビールもちょっといただきます。旅の疲れが吹き飛ぶ一杯です。キャベツ炒めもシャキシャキで美味しいです。スープはお味噌汁です。煮干しと鰹節が入っていてちょっとびっくりしました。お味はちょっと甘めでした。台湾のお味噌汁、なぜか甘いんですよね。お会計はもちろんヨーヨーカーで、ビールも合わせて470台湾ドルでした。私がざっと聞いた限りですが、台北駅前の三越でヨーヨーカーが使える場所は、地下1階レストラン、私が行った鉄板焼きのお店やチュンスイタンなど、同じく地下1階の食料品、ゴディバなど、それから1階のパン屋さんです。他にも使える場所があるかもしれません。向かい側の台北駅でもヨーヨーカーの調査してまいります。まずは台湾鉄道。台湾鉄道ではヨーヨーカーでの支払いができて、この券売機にも読み取り機がありました。では、台湾高速鉄道、新幹線はどうでしょう？窓口で聞いてみます。请问，可以用悠游卡吗？悠游卡，你要搭高铁吗？高铁，对对对。悠游卡不行。あ、不行。このカードは新幹線の乗っての方はできない。あ、わかりました。ガウティのチケット買うこともできない。はい、わかりました。谢謝。ありがとうございます。新幹線のチケットは買えないみたいですね。台北駅の商業施設ブリーズでも調査してみましたが、かなり多くの店舗で使えるようでした。地下のお土産売り場や1階のスイーツ売り場、2階のレストラン街でも多くのお店でヨーヨーカーが使えます。ちょっとお値段のいいレストランでも使えるのは貴重だと思います。ブリーズでの消費金を使ったお食事、私はおすすめしたいです。日が暮れてしまいましたが、今日のお宿にチェックインします。松山空港までタクシーでおよそ10分のところにあるハブホテルです。MRT の駅からはちょっと離れていますが、明日は早朝に帰国するので、私は問題ありませんでした。綺麗なホテルです。屋上にはジムもあるんですね。お部屋は最上階7018号室。スタンダードクイーンルーム。宿泊時8257円です。一人で寝るには大きすぎるぐらいのベッドですね。
バスルームです。ユニットバスタイプで、なんとバスタブ付きです。見た目よりちっちゃいんですが、嬉しいですよね。お手洗いにはウォシュレットがついています。アメニティは歯ブラシ、綿棒、シャワーキャップ、カミソリがありました。デスクも広いです。冷蔵庫の中は空でした。無料のお水2本とコーヒーと紅茶がありました。ベッドの向かい側にはテレビがあります。この価格帯のお部屋にしては十分な設備ではないでしょうか。最後のお買い物に近くのスーパーに行きました。ヨーヨーカーはスーパーマーケットでも使えるのですが、こちらのチェンリエンのほか、カルフール、ジェイソンズ、ダルーファーなどでも使えます。買い物の後、ドリンクスタンドに来ました。全茶中杯小杯45。ヨーヨーカー。じゃ買いました。ドリンクスタンドでは本当にたくさんの場所でヨーヨーカーが使えます。これは新年チェア恋人お茶で、45台湾ドルでした。なんかちょっとしょっぱいです。なんか梅っていうより梅干しって感じ。ホテルに戻りました。ここは宿泊者が使えるラウンジでお菓子や飲み物が用意されています。こういうのちょっと嬉しいですよね。なんとアイスもあります。私もちょっとだけいただきました。明日の早朝出発に備えて今日は早めに寝ます。なんか今気づいたんですけど親子連れでね来られる方はね、ぜひ親御さん先に入ってチェックしてみてください。はい、ということでちょっと早いんですけれども、ホテルチェックアウトの時間となりました。ただいまの時刻は6時でございます。はい、午前9時発の飛行機に乗って帰国いたします。本当にあっという間でしたけれども、今回もねすごく充実した旅行になりました。もうねスーツケースももうパッキングが終わったんですけれども、消費券が当たってたらね、もうこれねいっぱいにしてここの荷物パンパンで、ね、帰るつもりだったんですけれども、スッカスカで帰ろうと思いますまたね、でもラッキーランドキャンペーンは再来年の6月まで実施されますので、まだね何回か多分チャンスがあると思いますので、何回でもねもうチャレンジしようと思います当たるまでね本当に皆さん見守ってくださいはい、でこちらのホテルなんですけれども、もうお部屋とかサービスとかもう言うことなしという感じです。こんなに広いお部屋だとは正直思いませんでした。ただね、ちょっとバスタブが思ってたよりもすごく小さくって、こうずるずるっと寝転ばないと肩まで疲れない感じでした。普通に体育座りをしたらもうこの肘ぐらいまでかなっていう感じですねはい、あとはねちょっとね寝る時に気づいたんですけれども、ベッドサイドにちょっと置いてありますので、お子様と一緒にご利用される際は先にねちょっと確保したり、はい、対応してください。はいコーヒーとかお菓子も無料でいただけて、そ
それってね、これからね、6時半から朝食の提供もあるらしいです。なんかパンが用意されるぐらいかなっていう感じなんですけれども、ね、とってもサービスもいいなと思います。フロントの方は日本語が喋れる方が対応してくださって、とっても安心できました。で、その他の注意点なんですけれども、場所がね、MRT の駅からはだいぶ離れてます。多分歩いたら15分ぐらいかかるかなっていう感じですね。バス停はね、目の前にあるので、バスとかタクシー使われる方にはいいかもしれないんですけれども、周りはね、車の整備屋さんとかかなとか、あとはレンタル屋さんとかがあるので、観光客がお買い物に来るようなエリアではないかなと思います。ただね、私はね、松山空港、ソンシャン空港にこれから向かうので、ソンシャン空港からタクシーですぐの場所にありますので、私はそういった点でこの場所を選びました。コンビニも近くにありますし、ちょっと歩くとスーパーも大きな店舗ありますので、問題なく過ごすことができました。こちらをおすすめするなら、ソンシャン空港をご利用の方、それから安くて広くてバスタブ付きのお部屋に泊まりたい方ですかね。はい。セキュリティもしっかりしていて、フロントにもね、人がずっといますので、一人旅でも安心できるホテルでした。はい。では、早速、空港の方に向かうと思います。行ってまいります。空港まではタクシーで向かいました。国内線と国際線でターミナルが分かれているようです。タウエン空港よりはずっと小さい空港です。市街地から近い空港はやっぱり楽ですね。帰りの便はチャルマイルを使って特典航空券を取りました。2階のショップ&レストランでもヨーヨーカーが使えるお店いろいろありそうです。保安検査後の免税店エバーリッチではバッグやコスメなどのショップでは使えませんでした。使えるのはエバーリッチのレストランだけのようです。搭乗口の近くにリフレッシュエリアがあったので行ってみました。椅子やテーブルが置いてあって電源も完備されています。無料で使える場所なのですが、とってもおしゃれで綺麗です。ではそろそろ時間になりましたので、久しぶりのレガシーで東京に帰ります。長い動画になりましたが、最後までご視聴くださいましてありがとうございます。消費金キャンペーンやヨーヨーカーについてわからないことがございましたら、ぜひコメント欄で教えてください。この動画が少しでもお役に立てましたら、高評価、チャンネル登録お願いいたします。毎週土曜日夜9時からサブチャンネルでは台湾と旅の雑談配信もしております。また、Twitter、Instagram などの SNS ではリアルタイムな旅の情報をお伝えしておりますので、概要欄からそちらもフォローいただけますと嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょうね。シェッシェー、バイバイ。